Kumiko is a traditional method of composing patterns made up of fine wooden materials by hand without using nails. It is a woodcrafting technique which has been refined over many centuries. The Horyuji Temple, the oldest existing wooden building in the world, was built in the 7th century, witness to the long history of Kumiko. This geometrical pattern is said to have more than 200 meanings and motifs. It decorates space with the expressions of light and shadows made by Kumiko even today. え、木を狂わなくさせるために細かい部材を組み合わせて作ったというのが組子の発達の原因になります。で、組み合わせることによって部材がそれぞれちっちゃくなっていきますので、大きいよりもちっちゃいものの方のが木の収縮率、狂いが少ないですから、狂わないっていうような形になっていきます。で、まあ障子でね、毎日開け閉めするものですから、でっかいドアだったら重たくてどうしようもないので、細かい部材を組み合わせることによって重さも軽くなるっていうのもありますので、組子の利点というのはそこにあっていますね。僕はもう親父の後を継いでやったんですけれども、まあ、うちの親父も教えるっていうのが下手くそな人間なんで、まあ、本当見て自分で、覚えたっていうような感じ。まあ、親父に、まあ、やり方っていうのは教えてはもらったんですけども、やっぱ親父もうまく伝えきれないので、まあ、それを自分なりに判断して自分でやってったっていう感じですね。こういうものっていうのは頭で覚えるっていうのも数こなさないと上手にならないので、もう数もひたすら自分で作ってったっていうような感じですかね。気をつけることは、まあ、その硬さの加減かな。硬さの加減自体はやっぱりもうきちっとしないと、まあ、先行きもいいものが出来上がらないので、でうちら作ったものっていうのはもう10年20年スパンじゃないですから、もう100年とかもうそれ以上持つような形でものを作ってるので、そのためにやっぱり材料も吟味していい材料を使いますので、まあ、その加減は、もう本当カンナ1枚の加減を、まあ、気をつけてるというか、まあ、感覚ですよね。うん、それだけですね。日本人でもやっぱり組子っていうのを知らない人がやっぱ非常に多いですよ。ですので今こういうのを見た時に、まあ、皆さん多分最初に見るのが、まあ、機械でやったのっていう発想で、まあ、どうしても見ちゃう方が多いんですよ。いろんな方に話に聞くと、やっぱり手で作ったものっていうのは微妙に変化があるので、これはもう多分分からないと思うんです、パッと見では。ただそうすることによって目が疲れないっていうふうに言ってくれたんです。でうちはまあみんなほぼ、手で作業してやっていきますから、手で作ったもんなんだよっていうのを、まあ、見てもらいたいですね。This hemp leaf pattern represents healthy growth and protection from evil.